お前背伸びたな。年なんぼになった。あんたにはまだお前こんくらいの。おっと。貴様に決闘申し込む。おい。たくしつけな。 一丁前に戦士気取りか。いいぜ、来いよ。獲物に振り回されてるようじゃ世話ねえな。 Oh shit, here we go again. まで逃げ回ってるつもりだ。おお、怖い。からかっただけだって。懲りないね、お前も。勝てねえ勝負に向きになる。そういうところ親父になのかね。心臓えぐり抜いて父上の霊に捧げてやる。ふん。ならば働け。 戦場では働いた奴だけが欲しいものを手にできる。それが戦士の流儀だ。年寄りの世間話ぐらい付き合えよ。I can't let you get close. くそか。ビョルン、肩入れといて。あ、いいよ。早起きだな、トルグイ。まだ日も昇ってねえぜ。あいつらが騒がしくて眠れないか。まあ勘弁してやれや。 ここんとこ行軍ばかりであいつらもイラついてたからな。たまにはああして気晴らしせんと。気安く話しかけんな。俺に喉を裂かれてくたばるその日までな。<笑>怖いね。あのちびガキが俺にガン飛ばすとは成長したもんだ。ま、時間は若いお前の味方だ。 お前は成長し、俺は老いる。いつかお前に負ける日も来るだろう。当然のことだ。どんな強者もいずれは死ぬ。見せてみろ。引っ込めはげ。てめえの手当てでもしてろや。いいから見せろ。触んな。待て。離せ。てめえから殺すぞ。普通にやれば間違いなく負けるぞ。<笑> おい、見ろ。回りくどいんだよ。何が言いて。せっかちだね。年寄りの話は聞くもんだぜ。ではさっき遠目に見たな。羽飾りの兜に赤いマントだ。間違うなよ。<笑>よし、行け。トルフィー、この者をクヌート殿下にお付けします。 勝手に決めんじゃねえよ。なりは小さいが腕は立ちます。殿下とは年も同じなので気が合うでしょう。ご挨拶しろ、ドルフィン。ち。アホか。
メンチ切ってどうすんだよ、おめえはよ。お前の戦う目的を思い出せ。決闘で俺を倒すことだろ。今だけでいい。俺を参謀として認めろ。トロフィン、お前もだ。ざけんな、ハゲ。信頼か。こいつは別です。クソガキめ。おい、ハゲ、今のうちにずらかるぞ。行きたきゃ行け。俺は残る。は？俺が何のためにここまで？黙って見てろ。王子は諦めろ。よく書くんじゃねえ。いいから見てろ。俺はあんたの手下になった覚えはねえ。ご無礼をお許しください。この馬鹿屋は私から指図しておきます。こんだけの護衛に囲まれて何言ってやがる。黙れ、聞こえるぞ。御前会議の前にどうしてもってわけか、トルフィン。右腕が治ってからの方がいいんじゃねえのか。まあいいけどな、俺はどっちでも。どうした、トルフィン、来いよ。振りが強くなる前に終わらせて。しょうがねえな。俺、攻めやすくなったろ。来い、坊主。ったく、成長のねえガキだ。トルケルに勝って調子に乗ったが。加減うんざりするぜ。治っても同じですよ。怪我のせいじゃねえ。そのバカはバカだから負ける。普段はちった考えて戦うようになってきちゃいるが、いっぺん頭に血が昇ったら全部台無しだ。バカなガキだ。アセラッド！来るな、トルフィン！ったく、うるせえな。ちった休ませろや。てめえ、さっさと立て！こっから逃げっぞ！バカ。とっととやってくれよ。待たせて悪かったな。くれてやるよ、俺の命。やれよ。俺とお前は敵同士だろうが。さっさと立て。ガキはこれだから参るぜ。決闘しろ。おい、お前どう生きるつもりだ。これから先、俺が死んだからその先どう生きるつもりだ、トルフィン。何も考えてなかったんだろう。うるせえ。いい加減先へ進めよ。いつまでもこんなクソくだらねえところに引っかかってねえで、ずっと先へ。トールズの行った世界のその先へ、トールズのこのお前が行け。それがお前の本当の戦いだ。本当の戦士になれ、トールズの心。